40代でも若く見える男性の秘密とは？40代で若く見える男性は20代の男性よりもずっとモテる。これは俺の身近な例を見て達した結論。いつも仕事や家族サービスで時間に追われ、気づくとあっという間に40代に。鏡の中の自分は若い頃イメージしていたダンディーな雰囲気とかけ離れたなんてよくあること。いくつになってもはつらつとして若々しく見られたいのは女性だけではない。一方で年相応でいい、若く見えるなんて恥ずかしいなんて考える40代がいるのも事実。特にあなたがお父さんならそう思うかもしれない。アンチエイジングなんて女性の言葉だと。しかし見た目が変わるだけで気持ちが変わり、体も軽くなる。気持ちも明るくなって笑顔が増えて、仕事でも家族でも気分が軽くなる効果は見逃せない。毎日の生活が今よりずっと楽しくなる。俺の周りの40代で若く見える男性には共通点があった。40代でも若く見える男性の秘密。男性のアンチエイジングで対処したのは顔のシワ。シワ取りには男性のあなたも化粧品を使おう。人の印象はまず顔、一番初めに目が行くところだ。顔が若々しく見えると当然それだけで全体も若々しく見える。逆にシワがある顔はプラス5歳も老化して見えてしまう。シワとフェイスラインのたるみは対処しておきたい。シワは普段の生活習慣、ストレス、生活環境から深まっていくもの。それを改善する手っ取り早い方法としては美容液がいい。例えばピーシャの製品なら世界で一つのシワ改善メカニズム。肌の表面のシワだけではなく、内部からシワの構造に働きかけることでシワそのものを改善する美容液。美容液というと女性向けのイメージだが、最近だと奥さんと一緒に旦那さんが使ったり、奥さんが旦那さんにプレゼントで購入するケースも増えている。40代で若く見える男性の習慣。アンチエイジングといえば体内からの働きも大切だ。一番手っ取り早いのが抗糖化作用のあるお茶を食事の最初に飲むことで老化の原因になる糖化を抑える効果が期待できる。糖化とは体内に取り込まれた糖分が年齢とともに排出されなくなり、体内の若さを支える針の基盤となる細胞に取り付き固まってしまう現象。例えればお釜にご飯を入れたまま放っておいた状態、カピカピで茶色く固まってしまったお米をイメージするといい。この糖化は改善が難しいので、なる前にブロックしたい。食べる前にお茶を飲もう。40代で若く見える男性はいい製品といい習慣を選んでいる。40代の男性といえば積み重ねた人生経験を身にまとって魅力が増す頃、働き盛りで生き生きとしているので見た目が若々しいならモテない方が不思議。アンチエイジングは今や女性だけの言葉ではなく男性にも必須のもの。あなたの身近にいる若見た目の40代男性、彼らのチョイスや習慣を参考にしてみるといい。